ここはね、まあまああれしますね。自分昨日頭ぶつけちゃいまして、夜いて、やっぱぶつかりますね。ちょっとこうしてみます。当たった。結局車って大事にすると不便でお金のかかる以外の何物でもない。で、乗りにくいなと思うのはバックミラー。これ遠いですね。こうやって前を見て運転していて、ここまで見上げないと見えないので、ホンダ車ってこの辺がやけに突っ張っていたりすごく硬くなっていて、ホンダの設計思想に沿って座れば間違いないよみたいなプロダクトアウト思考が強いんですけれども、 NBOX はやっぱりね、人気車で多くの人に支持されていて、座るとね、柔らかく沈み込みますから軽く支えてくれるということでね、めちゃくちゃ凝っていて、車これ210万円なので、結構するという意見も多いでしょうけれども、リッチです。いろんな機能とかね、装備がついていて、もうほんとリアシートの作りだってあれタダじゃないですからね。車好きヒラリーチャンネルのヒラリーです。今日は NBOX カスタムのターボ210万円の車に乗っています。で、この動画は内装の紹介になります。質感とか使い勝手の部分で触れていきますので、どうぞよろしくお願いします。で、じゃあちょっとね、カメラ内側向けますね。まずは運転席にいるので、今日はちょっと運転席周りから行きましょうか。さあ、NBOX ね、運転席から見て視界がいいです。初めて乗った時は、もしかしたらね、このピラーが常に右目のところにね、入ってくるんで、自分の目線でこれぐらい。これぐらいか。常にこれが入ってくるんでね、邪魔になるのはあるんですけれども、意外とね、邪魔にならない。この中間のなんて言います、三角窓みたいのもすごい効いていて、前がね細いんですよね。で、この隙間から奥が見えるというので、これがすごい効果的に効いています。あとはフロントのダッシュパネルが真っ平らのはいいですし、結構低く感じられます。仙台が高く感じられましたからね、その逆といえば逆だから低く感じるのかな。で、低くそれでいて、真ん中のナビモニターがちょっと出っ張っているんですね。で、これがいい具合に目印になってくれます。こうやって座ると、そんなにボンネット見えるとかないんですけれども、これ見てね、この辺から向こう側がだいたい左タイヤがあるかなって感じになりますかね。実際は左タイヤはこの辺です。こうやって外を見ながら、そこに縁石があったとして寄せてみると分かりますけれども、ほんとね、右足の脇ぐらいにタイヤがある感覚です。で、とにかくね、ちょっと覗き込めば前も見えますし、すごく乗りやすいです。で、乗りにくいなと思うのは、慣れの問題かもしれませんけれども、バックミラー。これ遠いですね。ルームミラーとも言います。遠くて体を起こして調整して、また戻ると位置がずれていたなんていうのもありますし、なかなかね、いい位置に来ない。運転しやすいのはね、やっぱり位置限られていますから、もうピンポイントで合わせたいんですけれども、そうはいかない。それからこうやって前を見て運転していて、ここまで見上げないと見えないので、ちょっとね、見えない、もっとか、こんなに顔上げなきゃ見えないんだね。なかなかね、意識しないと後ろ見なくなっちゃいますので、気をつけた方がいいです。ブレーキ踏んだり、後ろ車いないからウインカー出さなくていいやなんてやっちゃうと、気づいたら、いた、やばい、ごめんなさいなんていう時がね、来るかもしれない。ちなみにね、後ろの視界は振り向くとね、結構いい感じです。椅子がね、リアシート立派なんですけれども、それでも窓大きいんでね、かなり手前側まで、その手前ってリアガラスの下ぐらいまでね、極端には見えるような感じです。あとはバックミラーしっかり見ろってことですね。ごめんなさい。バックモニターだ。斜め後ろは椅子。やっぱりね、ヘッドレストがね、すごく立派なんですよ。これ外して持ってみても重い。もうこれかなりしっかりしてるんでね。これがあるんで、ちょっと、プラス助手席に乗員がいたら、もうちょっとこの辺まで頭が来るので、といったところですかね。ここは、そこしっかりドアミラー見やすいので、あれ見て信用しなさいということになりますね。ナビはこれ8インチタイプの多分17万円のタイプだと思います。車載ナビで、
中にナビが入っているタイプです。で、今日の車ですとね、ナビは動くんですけれども、ここのね、ボイスコマンダーが効かなくて、自宅に帰るのコマンドがね、画面から見つけられなかったので、ちょっとね、声で操作ができなくて、自宅も他のその他一般と合わせて登録しとくしかないみたいな感じでしたね。あとはここのスイッチ、ホームと上下と押し込むが決定なんですけれども、戻るボタンがないので若干操作が大変かな。ここで上下をやっても変わってくれない。本当はね、ワンタッチで燃費とか出てきたら嬉しいですし、その下空いてますからね、タコメーターと燃費計同時みたいなんてありません？自分はそうなんですけれども、ちょっとね、それは無理。一回ホームでここの画面になってから、燃費計に切り替えると。であとね、これすごいこう表示いっぱいありますんで、なかなかね、くるくる回すのがどこだっけって大変になります。一応間引くことはできます。いらないものを消せる。で、あとはアンビエント照明が助手席の前にあるのは結構もう一般的ですけれども、この運転席側はね、このドリンクホルダーの中に照明がついています。ちょっとね、失敗しましたね。透明なカップ買ってくればよかった。もしかしたらジュース照らしてね、綺麗かもしれないです。で、この辺もね、夜ね、蓄光がうっすら透過、蓄光でしょうね。光ってくれてしっかり見えますね。そう、この下ままでしっかり見える。さあ、あとはシフトセレクター。これがね、NBOX が普通車っぽいって言われるところは、ここですよね。もう同じ部品使ってるんじゃないのって、なんだろうな。しっかりしています。あれ？これは革かどうかわかんない。一応ね、ここパドルシストあるので、ターボのカスタムではあるんですけれども、あとおなじみの電動パーキングとブレーキホールド。ブレーキのオートホールドからの発進滑らかで、停止の時もね、邪魔にならなくて、すごく良かったです。その代わりと来るのが、この後ろ。代わりじゃないね。シフトセレクターを動かさないと、シートヒーターが使いにくい。あとデフォッガーだね。走行中は、こうなっていますから問題ないんですけれども、エンジンかけてすぐシートヒーターつけたいよって時ね、ちょっとね、押しにくい。今30度の一メモリーで風出していますけど、全然あったかくないです。やっぱりこれはガソリン燃やした量とかね、熱の溜まった分をこっちに奪ってきて、車内を温めるわけです。エンジンも熱を必要とします。意外とっていうかね、もう温度が上がんないとダメと思った方がいいです。冷やしちゃダメ。昔はね、オーバーヒートとか温めるのがダメっていう時期もありましたけれども、とにかくね、今は温めないと燃費良くないし、機関もね、正常に動いてくれない。で、効率も良くなっていて、熱の発熱量も減っている。その代わり、こっちの暖房の効きがね、あんまりね、32度になると、はい、この辺は普通と一緒か。ね、ずーっとね、今日これつけています。昨日も外気温15度ありまして、でもシートヒーター2メモリが必須ですね。ここで1メモリなら静かなんですけれども、風量を2メモリ以上にしちゃうと結構うるさくてね、うるさいのを取るか、もしくはあったかいのを取るか、2択みたいな感じでね。で、ここがスマホを置けて USB 端子。タイプ C とタイプ A、ハイパワーデリバリーっぽいマークはついています。あと、風を下向きに出しておくと、こっちが出ないんですね。ここが出なくて窓の方は出るんですけれども、ここは風のモード上向きに連動しそうな感じです。はい。では、助手席側に回ります。助手席側はドアパネルが結構立派です。すごくね、細長くて縦長なんですけれども、細かいところ凝っていてね、こうちゃんと肘が逃がせる。もう最近の軽自動車必須ですけれども、肘が逃がせて、この辺もね、ステッチがピシッとね、コントラストの強い色で入っていて、
ちょっと光沢パネル、まあその辺はね別に自分が言わなくても誰か言ってくれる。でドアが90度まで開くのはまあファンサービスというかね YouTuber サービスかもしれない。ちょっと見えるかな、見えなかったら後で差し込みます。ここねアンビエントライトがオレンジに光っていますね。でこっち側はドリンクホルダーのアンビエントライトはなしと、トレーに何か置いてもこう艶消し状態なんでね、大理石調で変光だねきっとね。光をまばらに反射させる。でいいのは傷が目立たないと思います。なのでちょっと傷がつくようなものをね、ガリッとするようなものを置いちゃっても気にせず使える。結局車って大事にすると不便でお金のかかる以外の何物でもないっていうのがね、まあ年取るとかいっぱい車買ってるとそう感じるようになってきて、適当に無造作に使えるねポンコツこそ一番いい。でもこの車はまだね8000キロで新車なので、新車に近いのでそんなに走ってないから気を使っちゃうところがあるかもしれませんけれども、黒い内装で傷が目立ちにくいっていうのはね、なかなか貴重でいいアイデアかなと。ほんとね実用性考えられてる。ちょっと爪でガリガリやっても全然あれですね、もう全然こう爪っぽい白い何も立たない。逆にこの辺はあまりこすりたくないですけどね、触りたくない。で助手席側はねやっぱり運転席よりシートポジションが一段高いので、自分一番下げて座っていて、シートも一番後ろに近いぐらいまでね後ろに下げていて、だいぶ着座感が違います。あとシートのクッションのお尻の部分とか背中の部分が運転席より硬いね。8000キロでやっぱりめちゃくちゃいいシートなんですけれども、若干出てくるんですかね。シートの表地が突っ張らない代わりにここちょっとねお尻の2つの骨の部分がポッコンポッコンとね、自分体重60キロです。でここ少しね出てくる、こんな感じになっているのかな。助手席側見てみましょうか。なんか座った感じね、これお尻のへこみなさそうな感じです。ないね。今座っていて運転席側ここ跡が残りましたけれども、助手席側は残らない。やっぱり若干運転席たわんでくるんでしょうね。少し柔らかい。でもそんなふかふかじゃないのでね、シートがふかふかの車よりよっぽど運転しやすいですし、衝撃はちゃんと吸収してくれますし、これが形状記憶ウレタンみたいなね、すごくいいウレタン使っています。これは硬くて密度を上げると何が大変なのか、作るのに時間がかかります。ウレタン材っていうスポンジみたいのを作るのにプシューって泡出して固めるんですけれども、それの時間がね固くするのに倍ぐらいかかったりね、何層かに塗り分けていくとさらに時間かかる。つまり全部コストに跳ね返ってくるというね、もうこれ全然バカにならない状態です。スカスカのものとしっかりした密度の詰まったものと作るのにね相当時間が違うということです。で N ボックスのシートでいいのはまだあります。ここのね背中が当たる下の方、ホンダ車ってこの辺がやけに突っ張っていたりすごく硬くなっていて、体を支えるようにできていて、パワーシートでもねこのランバーサポートというこの調整が省かれていたりします。つまりホンダの設計思想に沿って座れば間違いないよみたいなプロダクトアウト思考が強いんですけれども、 N ボックスはやっぱりね人気車で多くの人に支持されていて、所有している人も多い車、代替も多い。でこの車はここねもう全然意識がいらない。かつ座るとね柔らかく沈み込みますから軽く支えてくれる。もう完璧ですね。もう自分はねホンダ車の中で一番いいシートなんじゃないのって、こう座り方矯正しないし質もいいし、大きさだってね別にそんなに小さいということもない。むしろこうやって見るとね座面長く見えるぐらいですからね。でヘッドレストもしっかり重さがあってがっちりしてる。もうどこを取ってみてもねいい。さらにもっとありますね。これは柔らかくて肌触りがいいです。その代わりこう飽きはしなそうですけれどもね。この辺もなんか手縫いのステッチって感じでね、いやでもね結構作りいいですよ。これが波打っていたりこの隙間がねポッコンポッコンまばらだったりする車もありますけれども、結構揃ってる。よーく見れば若干うねっていますけれどもね、それこそ
なんか手縫いみたいなね、フェイクじゃないよって感じが伝わってきていいですね。この辺もステッチもそうだ。これちょっと意外なぐらい今見てびっくりした。すごく揃っていて綺麗で、絶対フェイクじゃない。これは間違いないですよね。しかも銀色のような若干光沢がありますね。で、表地のこれプライムスムーズって呼ばれるような、ホンダが言う、いわゆる合成柄の総称なんですけれども、プライムスムーズと呼ばれる中でもね、硬くてザラついたものやすごいソフトタッチのものもあるんですけれども、 N ボックスのシートは全面ソフトですね。立派です。もうすごく立派。ちょっとこの辺はスカスカか。でもね、ほんと肌触り良くて突っ張らなくて、若干ね、仙台に比べると肉痩せしたかなって気も最初しました。運転する前にね、展示車見に行った時。でも乗ってみるとほんと突っ張らなくてね、いいですね。その分ちょっとあそこほんの少しでも沈んでくるとね、たわみが目立っちゃうぐらいの感じです。じゃあリアシート行きましょうか。 N ボックスのね、一番のいいところ、ウィーンとね、この開閉速度も仙台と比べてね、速くなったらしいです。もう開くのは明確に速いですね。さあ閉まるときはね、この辺でスローダウンするのでしょうがないのかな。別に速いって気はしない。むしろ遅いぐらい。開くのは速くてね、気持ちいいです。これね、これが遅いのがスライドドアの弱点でしたから、どんどん速くなってほしいですよね。リアはこっちがね、ヒューエルリッドの蓋があって、さあそれがどうしたトリックになっているのか、どう避けるかっていうのはね、ちょっと別の動画で出していますので、お楽しみにしてください。そっち見てください。もうこれしか隙間ないでしょ。この奥にね、ここにガソリンタンクの蓋があります。うまく逃げてくれるようにというかな、どうできてるかね。スライドドアのレールの機構と下回りとね、もうほんと立派なミニバンと遜色ないぐらい。あえて言うと、チャイルドシートをここにつけたとして、お子様乗せるときにこうやって見たときにね、普通はとか大きいミニバンだとドア開けてすぐのとこまでこれシートが来る。でもね、 N ボックスは完全にドアより後ろにシートが行っちゃうのでね、これがね、お子様を乗せるとき乗せにくいかなと。一回乗り込んでこっち側に乗せる方が乗せやすいですねって思っていたんですけれども、そうだ、この方の N ボックスはシートが前に出せます。足元映しますね。ここね、紐があるじゃないですか。この紐が何のためかと言ったらスライドのためです。これを引くことでね、椅子を前に出せる。これならね、お子様を多分ここから乗せられるんじゃないかな。ちょっとね、自分もちっちゃい子抱っこしたいですけれどもね、残念ながら抱っこできるような子供がいないというか、子供がいないんでね、独身です。で、軽く滑らか、片手でもできるぐらいな感じかな、こうやってやってね。で、ご自慢のチップアップは何もいらない。これだけです。ごめんなさいね。引き上げるだけ。しかし、落っこってきちゃいますね。これロックしないとね。こうか。しかしね、この辺り凝った機構がいろいろついて、リアシートもね、やっぱりシート自体はさっきフロントで述べたのと一緒。仙台と比べると若干ね、中が肉痩せしたような、ちょっと抜いてね、コストダウンしたような感じも展示車の時はしたんですけれども、座るとね、ちょうどいいです。で、見てください、このヘッドレストのボリューム。これはN ボックスならではかな。特にカスタムだからかな。ちょっとスタンダードの時の写真あったら出しますね。わかんない。面倒だったらやめます。余計なこと言わないからだ。すごいよね。ここだけ写したらステップワゴンでしょとか ZRV でしょって気がしません？ちゃんとステッチも入っていてね、多分作りも立派です。抜いてないけどね。で、アームレスト。ちょっとね、これはね、出すのが大変なんですけれども、とりあえずついています。うわ、渋くて、ね、硬いんですよね。ぐっと体重乗っけてしまう感じです。
逆にめちゃくちゃ滑らかで、やっぱり質高いねって感じるのがこれ。ここね、バネが入っていて、すごくね、滑らかです。じゃあリアシートもう一個続けていきますね。ちょっとドア閉めて室内暗くします。暗くして、これ試したいのはこれ。ルームライトが、電球照明というのがね、ちょっとカスタムに使わしくない。でもそれは置いておくとして、位置がね、もう完全にフロントシートの位置なんですよ。自分の頭の位置、ドライバーの頭の位置ぐらいにね、来る。そうすると、リアシートね、結構影になっちゃいます。どう見たら分かりやすいかな。このシートが遮っちゃってね。ここがちょっとね、なんか理由があるのかな、この辺。こう見たら分かりやすいか。かなり前の方にあるので、夜ね、ここ、足元、微妙な感じの明るさです。せっかくね、フロントがあって、で、運転席のすぐ頭の上にもあるんですよね。ちょっと後ろにあったらいいなって思うところではあります。さあ、あとはラゲッジ。ラゲッジはさすがにシート一番後ろだと、上の方はこんな感じです。いっぱいいっぱい。でも下の方はね、結構面積あると思いません？なんか、もっと狭い径も多かった気がします。でもこのくらいかな。で、特徴は N ボックスらしいところ。こう見たときにすごく低い。これは当たり前ですよね。さらにここの内張りが下向きに傾いています。こうね、左下がり、この画面で言うと。なので大きいものを乗せるときは乗せやすいはずです。自転車とか。その代わり昨日試しました。上り坂でちょっとね、前から入れて止めてハッチ開けたらどうなるか。やっぱりね、これ出てきやすいですね。滑りやすいプラスチックのケースとか2段とか積んでおくと危険かもしれない。ハッチ開けたらゴソって転がってきちゃうので、それはちょっと覚えておくといいかもしれないです。あと段差を埋めるベロと、これちょっと開けてみましょうか。ごめんなさい、これ開けるんじゃないや。こっちからシートが前後できましたね。自分できないかと思っていた。もう一回やりますね。これを引いて押すと前にスライドします。そんなにね、渋くないというか楽ですね。アイデア小物か、前と同じ紐の機構を使ってということですね。で、シートバッグの角度はここで調整します。こんな感じだね。ここも軽い。ここまで寝るんだ。よし。トランクそんな、ごめんなさい。そうだ。もう一個あった。直接トランクってわけじゃないんですけれども、テールゲート開きますよね。背も高いし、長さもある。で、この状態でここに来ると、自分の頭もね、これだけ余裕がある。拳1個ぐらいか。余裕があってね。そんなに特別なことないんですけれども、こっち。ここはね、あれしますね。自分昨日頭ぶつけちゃいまして、夜。やっぱぶつかりますね。ちょっとこうしてみます。当たった。これがね、車によっては、こういう角度でついてるんですね。こう見たら分かりやすいか。こうついてる。そうすると、頭ぶつけることはないです。でも車によってはこうついていて、ちょうどね、夜ここ、暗いと、ごっつんとね、当てやすい。癖になっちゃうね。そんな感じでね、ここだけご注意よ、みたいなところですかね。ということでね、めちゃくちゃ凝っていて、車、これ210万円なので、結構するという意見も多いでしょうけれども、リッチです。いろんな機能とかね、装備がついていて、もうほんと、リアシートの作りだってあれタダじゃないですからね。シートアレンジいらないよって言ったって、タダじゃついてこない。ついでにセンタータンクだってタダじゃないです。普通にね、リアシートの下つけるより、お金かかるみたいです。工程がかかるとかね。あとは、さっき話したシートとかね。すごくリッチ。しかも、ここもアイデア賞だね。
別にこの質感がどうこうとか触り心地が超プラスチックなんですけれども、そこじゃない。適当に使っても傷にならない。物を適当にね、こうポーンとほん投げておける。この使い勝手というのがね、考えられていると思いました。じゃあ動画は以上です。チャンネル登録といいねボタンよろしくお願いします。車好きヒラリーチャンネルのヒラリーでした。まったねー。